は21時だと一緒に食事とか行けますね。またさ、またさ、そうするとさ、帰りが遅くなるんだってば。俺知らないよ、また飲み屋のさ、あの階段でさ落っこって帰り前後不覚になって昨日の記憶はねえんだけどなって言って翌日電話かけるタイプになるよ。どうやってカットしたのか分かんねえんだけど、拳さえ使わなきゃこれ。なんかあの時も誰かぶん殴ってたらしいね俺。気をつけます。おでんさん、ああ、田中さんのお店は感染防止ステッカーを貼っていますか。そんなの貼らなきゃダメだったの。何、うん、おう、ではいらっしゃい。されなくて、あ、略式でよかったってこと。公安請求されなかった、されなくてよかったってことね。だって公安請求されてや俺多分年内は社会出てこれねえもん。うん、京都はもうしょうがねって。京都滋賀は配信した方が出ればいいのに。よく言えよお前ら。あ、ファミマの Wi-Fi 使ってんじゃねえよって言ってたのお前らじゃねえの。おだてたっていいからは絶対やらねえからな俺。かたくなにそこはやらねえから。あ、無理です。あ、そういうことね。年越しはきついよ。いや、まあ調べもないし、うん、自弁が
取れねえっていうかところもあるしね。サブローいらっしゃい。はい、ワビ様。ただいま。でもさ、考えてみりゃさ、年越しだからって何が変わるかって言ったら調べがねえだけぐらいだろ。ああ。みったいらっしゃい。キャロコ、おはよう、おはよう、おはようにしな、お前。何時だよ、もう4時だよ、お前。おい。デイジー、お疲れ。座れば。恵比寿町に住んでた。何学だよね。俺が今住んでるとこからカラカラチャリンコ越えだってすぐだね。うん、あ、そうそう、あのリュウチはね、紅白なんか流さないよ。あとお世辞関係もないしな。高知城だったらあんじゃねえの、ラジオとかも。うん、日常、俺ね、のど自慢嫌いなんだよ。俺ね、刑務所でもね、日曜日のど自慢とかかかったんだよ。俺の方がうめえじゃねえかと思って聞いてたよ。うん、へったくそがよ。佐野さんの歌は面白いよね。そう、面白く歌ってるから。本気出したらだって他の人次のマイク握りなくなっちゃうから。ステッカーなんだ。なるほどね。みんな優しいんだか優しくねえんだか分かんねえな。俺何も知らねえからよ。そんなの頭にねえから。もらってきてください。了解で。いや、もらって、どこでもらうか分かんねえからな。トモくん、いらっしゃい。またどうせややこしいんでしょ、役所がやることって。大概にね、めんどくさいからね。Thank you.
つらいな。いやいや、ここあるんだよ、ほら。でも、こればっかり頼ってると、どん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 進んでいくから、なるだけ、うん。去年営業やってたら、結構助成金出るのにな。あ、俺それ誰かに言われたら、あれだろ、去年、の売り上げと今年の売り上げのそのなんとかっていうやつ、俺去年もやってないからね、お店ね。なるほどね。売り上げ以上の給付金をもらえるのか知らねえ、それさえも。コンビニ高いからな。一対象施設あたり76万円ってマジか。1万8630円か。公表されるからな。もちろん。だってお前らここで映像見てて、俺の店がお客も来ねえ店なの分かってんじゃん。お前らが一番よく分かってんじゃん。俺んとこ山ほどな混んでてよ。じゃねえだろっつうんだよ。あのさ、月35万の売り上げで、家賃払って、仕入れ引いて、お前、現金いくら残んだよ。残んねえよ。ま、むしろマイナスじゃねえか、バカ野郎。なあ。売り上げ関係ない？ちょ、お前ら、教えてくれよ、俺、知らねえから。知らねえ。だって今まで一切そういうのみんな誰も教えてくんねえから俺知らねえんだよ。ああ。利益ないだろ。あ、俺んとこ？ねえ。あるわけねえだから。営業実態があるか、まあ俺はお店には来てるからね。あ
看板つけてお店やってますけどね。あ、売り上げで行くの？なるほどね。そんなこと言ったらおめえ売り上げで行くんだ、計算。年商で行くんだ。その税務的に言ったらやばいな。じゃあよ、飲み屋なんてよ、女の子使ってるとこなんて下手すら年商で言ったらなあ、奥とか行ってるところもありなんだ。年収9000万だからね、やばいね。俺のところが、お前よ、これ見ろよ。あのさ、500円の牛すじ煮込み売ってる店がさ、年商なあ9000万いってたら笑っちゃうよ。みんなやるわ。キャバクラ無理ですね。で、一人の社交 の月給も出ねえよ、エビ。だこいつら知らないんだって。そんなこと言ってんの。わらこ、給金は前年比なので申告してないと。だから言ってんじゃん、わらこ、申告は去年営業実態がないんだよ、俺の店は。だから無理なの、もうそもそもが。わかる？それをさ、ここにいるアンチどもはさ、もう火がついたようにカッカカッカ言ってんだよ。そうだろ？もう言ってんのかな。今回は今年の営業の実績があれば行きますよ。だからそんなん全然知らねえんだって。まあまあまあ、何でもいいよ。君たちは税金になるとうるさいね。君たちが扶養家族のくせして。大丈夫ですか？いや、聞いてるんじゃなくて、うん、だって売り上げねえ店に税務署が何て言ってくんだよ。あるの、ここねえ。あ、自宅バルサですから。あ、お疲れさです。無駄な抵抗はやめてください。っていうか俺がもう無駄な抵抗だから。店じゃなくて個人に調査が入るのわからない。あ、俺個人に？いや、入ったって。だって俺、お前ら的に言ったら家もなくなってる人間だよなあ。どうぞどうぞ。
なんてさ、変な攻め方するよね。大黒摩季、そう、払うお金があれば払ってますよ、むつさんもね。え、田中は俺がいっぱいお金を稼いでると思ってんの？お、わらこ、体健やかちゃん、ナムル決まった、あらーす。払うお金がなかったら捕まるだけですね。それは捕まることなんか意図おかしいです。うん、田中君何必死になってるのか分かんないけど、あんまりそんなこと書いてると、あのどっかのバカもなんか書類送検されたみたいだけどね。君も割っちゃうよ、田中。おい、これ全部ログ残るからな。掲示板だけだと思ってんじゃないよ。アンジなんか別に甘く見てるよ。田中頑張ってね。協力金だけはもらいましょう。ちゃんと申請してください。まあまあ、まずはステッカーをもらいましょう。あー、うん、言ってることよくわかんないよ、田中君。お前だけだよ、今必死になってなんか俺にそんなこと言ってんの。まあ一人頑張ってください。12月16日から開始だから、ああ、いやいや、それ待って、 15% 税金を払ってる飲食店、それはそこの店が儲かってるからだろ。俺の店見てみろよ、儲かってねえだろかよ。俺だって利益が出りゃ税金払うよなあ。勘弁してくれよ、女よ。貿易行っちゃうかもね。ウェイ。だから消費税ですよって、それさ、カブラガがさ、いつのですか。わかんないけど。
や儲かってねえもん本当に。ああ、まあまあいいんですよね。どこに利益が出てんだよ。お前らは都合よくよ、コロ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 買えるね。うん？家賃は滞納してよ。そんなとこに利益がどこに出てんだよ。カツカツだよ、この野郎。そうだろ？見たってよ、儲かってねえだろうがよ。100ゼロ O2 とかよ、さんざっぱら言ってたやつらが、あれ言ってること変わってねえかみたいな。なあ、ほんと何を言ってんのか俺わかんねえ。借金山ほど抱えてよ、なニッチもサッチもいかねえの。アナミちゃん、うん、後で読み返す。今ほら俺放送中だから。日に売り上げいくらあればトントン。いや、そのトントンの意味が分かんないんだよ、イカ略。あの、仕入れた金額が売り上げだったらトントンなのか、え、俺にいくらかのプラスがあればトントンなのか、だからそのトントンの意味が分からない。うん、ガイル先輩、15,000円、じゃあ俺が日ここで売り上げて仕入れで5,000円で、家賃の日割りで、なまあそうだな、電気ガス水道も全部含めて1万円だとするよ。なトントンってどこなのかよ。吐き出したよ。いや、でも配信見てると毎日が楽しそう。だって楽しくやんなきゃ、ハンチに叩かれてざまみろって言われたらちった悔しいからよ。楽しくやったふりもしてえわけよ、俺も。くっそみそに言われてよ、ボロッカスに言われてよ、たまにはこいつらよプギャーさせたいわけだけど、今はそのプギャーもさせれない体になってるわけよ。そうや、昔だったらプギャーだったよ。うん、左打ちはどう、バカ恋のラジコンになって無駄に離檀してるよ。あ、そうそう、だから俺9時以降は店からの配信もやるつもりもないし、みんなありがとねーって、今日これで終了、お疲れちゃんだ、また明日ねーって。またゲルギさん来ちゃったんだ、頑張ってくださいね。
店を手放さないでよかったな。それはだからリスナーがなんとかやっぱちゃんま店は持ってた方がいいよ、いうことがあるからね。まあこれがゲルゲの本垢なのか偽垢なのかサブ垢なのか、もうそんなことなんかどうでもいいんだよ。知らない、なら確認する理由もないし、だって俺美濃警察に絡むなって言われてるから。うん、また自殺しちゃうから絡むなって。